あのスイートムポピュラー、考古有志で大和ハウスを。丸八真綿、イノヤ、洋服の 3M がお送りします。こんにちは、お昼のニュースです。はじめに長崎のバスジャック事件からお伝えいたします。赤軍派を名乗る男2人に乗っ取られた長崎のバスジャック事件は、今日未明、犯人側と警察側が銃撃戦の末、犯人1人が射殺され、16時間ぶりに解決しました。幸いに人質23人は大きな怪我もなく救出されました。全部で、爆発音がありましたね。窓ガラスを捜査員が割りました。強行突破です、強行突破です、強行突破です。乗客の方が出てまいりました。転げ落ちてきました。やはり銃を持っているようです、銃を持っているようです、銃を持っているようです、銃を持っているようです。強行突破です。一斉に飛びかかりました。右の機動隊員が出てまいりました。銃がやはりあるようです、銃があるようです。銃声が相当聞こえましたね。そうですね、はい。5、6発もっとでしょうか。はい、今犯人は、犯人が1人捕まりましたね。後ろの座席の犯人が捕まりました。はい、それから前の方はどうでしょう。もうとにかく、これまでの調べによりますと、阿蘇連合赤軍と名乗っていた犯人のうち、銃弾を受けて死亡した男は、持っていた身分証から長崎県生まれで、名古屋市港区の川崎久幸31歳で、もう一人の男は佐世保市の無職川下光一39歳と分かりました。主犯格の川崎は警察の強行突入の際、首に銃弾を受けてすでに死亡しており、川下が取り調べを受けていますが、川下は日光のハイジャック事件にヒントを得て、身代金を取るのが目的だったと自供しています。それによりますと、川下は今年5月、長崎県の西海橋で川崎と知り合い、今月になって川崎が計画を立て、昨日実行したということです。このため阿蘇連合赤軍などという名前や要求は全くのデタラメだったわけで、犯行は単なる金目当てという見方が強くなっております。犯人が怪我をしているようです。血が見えます。強行突破をいたしました。ところで、長崎県警察本部の安田治本部長は記者会見で、警官隊の強行突入について、心身ともに限界に来ていた、人質の早期救出のためある程度強硬的な手段を決定したと語りました。また拳銃の使用については、自分が現場に到着した時点で許可を与えており、監禁が長時間に及び被害が大きくなる恐れがある場合は、広い意味での流血もやむを得ないと思うと話しておりました。それでは救出された方々の声を聞いていただきます。無事助かったんですけどね、いかがですか、現在のお気持ちは。嬉しいです。犯人に対してですね、どういうお感情を持っていらっしゃいますか。ちょっと気違いみたいで、すぐカットしてたのが怖かったですね。あ、そうですか。だから興奮させられるのが怖かった。犯人に対しては別に憎しみとかそういうものは。そらね、怖いからね、やっぱりナイフを突きつけられた時なんか怖かったです。知りませんとか。ガサンは先に続どちらに行かれますか。そうすると具体的に殴られたり暴行されたりということはなかったわけですか。殴られはしなかったんですけど、興奮させられるたびにね、母がナイフを振ります。診察受けます。そうすると現在はご気分は大丈夫ですね。嬉しかったですね。助かると思ってましたけど。西ドイツルフトハンザ機のハイジャック事件は、犯人側の指定した最終期限が迫る中で慌ただしい動きが続いております。